OK。はい、一発で決まりました。よかった。サーブよ、サーブ。アウト。1です。よかった、よかった。はい、サーブ。よかった。今日は調子悪いね。取りやすいね。だからいや汗見て汗か。汗をさこう拭いた時にずれちゃうね。バンドしたらあったあれじゃんこう汗止めのバンドとかあるじゃん。ああいうのやった方が薄いかもしれない。でも最後にできてよかった。だってでもコンタクト。ああ、大きさが違うのは知らなかったな。
私やってないやった？何ポイント2ポイント。よし、1ポイントナイスさ。チェンジリセット。リセットでした。はいこっちから。上にあったらしいって。上に。なんか急にねもう戻ってきたって。あらら。そうよかったね。じゃあこういろいろこうやってるうちに動いてんね動いて戻ったらしい。ナイス走り。上は見えないもんね。ナイス。下は見たけどさ。上なんて見てない。よかったよかった。大体パパ下のここにあるんだよね。ね、下にはないなって感じだった。だいたい下の底に行くんだけど、上が見えなかった。あ、あごめん。ありがとうございます。ごめんね。上が見えなかったな。よし、ワンポイント。パパ戻んないと。そうケイちゃんの次。そうだ、ぼーっとしちゃった。見えてたんだから、新人さんそうだから。だよね。私が戻んなきゃいけない。そういうことだよね。後でも。前の人は後ろ見えないから、ね。そう。私が戻んなきゃいけない。ああ、やっちゃった。よし、ワンポイントだ。あれなんかボレー調子いいんじゃないの人。動けてるよ。動けてる。リーチ。あら、交代。リセット。リセット。はい。調子づいてるよ。ママだね。やられましたよ。ママ、本当はまだ強いながら。今始まったばっかりや。本当だね。ボール拾いしてる間にあれだったんだ。変わってた。本当だ、1ですなんて嘘じゃない。やだね。みんな一。よいしょ。ちょっとこれ多いね。いいよ。重いね。お兄ちゃんそっち行ったらボール集めといて。あラスト1周かな。おお。と。空振りです。もうもう一回。ワンモア。